ございます。そう、今日は年日ホテッド29枚目シングル、これが愛なのかの発売日です。みんな見てくれた、聞いてくれたで話戻るんですけど、あ、エビツタ前の大きい広告に、あそこですか、ビジョンみたいな流れてた、新曲流れてた、嬉しい。みんな見た、見ました。今回めっちゃダンスシーン多いと思う、これから見応えあるんじゃないかなって思います。めっちゃ、いや見てほしいですね。そう、エビツタにも、エビツタさんにも出てるらしいです。誇らしいです。みんなえへんってしながら歩いてください。じゃあ今日こんばんは。テニスラケットあやかちゃん、かわいかった、ありがとう。あれあれマジで急遽覚えたからちょっと怖かったけど、なんとかねできましたね。あの振り付けが、あの当日に、まあなんかこれおといたちさんでも昨日話したんです、多分話したと思うんですけど、結構当日振り付け変わるみたいなやつで、前日からちょっと構成変えてみようってことで振り付けが変わって、あのテニスラケットの振り付けだったんですけど、めっちゃね、うわ急遽やから大丈夫かなって思ったけど、なんとかできました。見てください。そう、あやぴょんタイム2分5秒からだそうです。見てください。リアルウィンブルドンに連れてって、確かに確かに、ちゃんと水色のねラケットをねもらいました。イメージカラー何って言われて、ピンクか水色か紫ですって言って、水色になりましたあのダンスが苦手なあやかさん、あんな踊りでて感動した、あー